高知の方がいい今の冬は。そうですよ。こっちのそうだよな、ずっと立ってるのいいもんな。なんか病気になっちゃいそうじゃない、なんか冷えて。女の人なんか特にそうだね。え？時々夜とかあるよね。冬でもやってる人いるね。すげえな。すげえよね。お父ちゃんちょっとアルバイトしないかな、うちで。あ、それでいいんだな。長くが、ね、